バンバンザイ。みゆです。ギシです。ルナです。はい、今日は外国人の2人に聞いていただきました。あ、私たちなんだ。あ、私たちが招かれた側なんですね。じゃあもうバンバンザイのもうメインメンバーとしてね、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということでね、今日はちょっとルナにねドッキリをしたいと思うんですけども、今回の企画は、はい、偏差値10のルナに外国人と2人きりにしてみたらどういう反応するのか。動揺してますよね、絶対。緊張しますよ。だって隣にイケメンがいるんだもんね。うん、あとルナじゃなかったって。それは最初から気づいてるから。はい、はい、ということでね、まあルナは英語がね本当に喋れない。うん。まあ僕たちはね基礎的なことはできる、言えるじゃないですか。うん、だけどルナって本当に何もわかんないですよ、ほぼ。まあ確かに、まあ数字言えるくらいじゃない。うん、そうだね。それいいって。ということでね、ルナはだいたい偏差値で言えばねもう10もないんじゃないかっていう。猿ぐらいってことだよ。もう多分。もうそのくらいなんで、うん、ちょっと今日は友達のねつってでね、ちょっとレオナードさんをね紹介してもらったんで、ちょっとルナと二人きりにして、うん、まあ、どのくらいねルナが英語喋れるのかっていうのをね、うん、検証していきたいと思います。うわー、緊張するね。俺ちょっと緊張するもん。緊張してますか？すっごい緊張してます。伝わらなかった。ちょっと僕たちは別室でレオナードさんに指示を出してモニタリングをしていきたいと思います。はい。そしてねレオナードさんはね日本語も喋れてね、うん、しかもドイツ語も喋れるんですよ。少しだけですね。いや、すごい。あなたは喋れるんですか？日本語少しだけね。日本語少しで、ルナレベルってことは大丈夫ですか？大丈夫です。はい。普段はどういうことをしてるんですか？そうですね、私はなんか一応なんかドイツの YouTuber で、うん、でついでに大学生もやっています。おいくつなんですか？22歳です。え ?22 歳？本当です。格差社会がこれ。僕たち21歳なんです。あ、そうですか。え、す、大人っぽ。じゃあちょっとやっていきたいと思います。はい、それでは早速やっていきま、ショーで指さしてもらっていいですか？ショーで、うん、はい、それでは早速やっていきま、ショー。ありがとうございます。ありがとうございます。22歳。はい、ということでですね、うん、ルナにはね、うん、あらかじめ LINE で今日ね僕の友達来てるから、うんうん、とだけ言ってるんですよ。で俺遅れるって言ってるんですよね。おかしいだろ普通に、状況的に。ありえないからね。ちょっとわざとねルナとねレオナードさんを二人きりにさせたいんですけども、はい、まあ、とりあえずね僕たちはビデオカメラをつないで今からモニタリングするんで、はい、ちょっと一回マイクテストしますか。 OK。 じゃあ聞こえてたら右手上げてください。あ、聞こえてますね。今右手を上げてくれたんで、じゃあねルナが来るまでとりあえず待機したいと思います。はい、お願いします。レオナードさん、お願いします。なるね、謙虚謙虚。ちょっとレオナードさんには片耳ね、うん、エアポッツつけてもらったんですよ。エアポッツをね、まあルナならねまあバレないっしょ。そういう文化なのかなとも思うかもしれないよ。そう思わねえよ新しく。来ましたね。Nice to meet you. I'm Leonardo. I'm from Germany. I'm a friend of your friend. My name is Luna. Luna です。Nice to meet you. How old are you? I'm fine. 少し Japanese a little, like 少しだけです。ちょっと今海外の方だと思わなくて困惑してます。So you're here from Tokyo?大阪。でも通じてる。通じてるね。そう、たこ焼き。So, yeah, I'm from Germany. It's, you know, it's in Europe. 俺らも別に何喋ってるか分かるわけじゃないからさ。分からない。I come from Germany, but now I live here in Japan. あ、奈良。奈良。Germany, ドイツ、plane。飛行機で来た。拍手して。当たり前や。はい、それじゃあね、うん、ちょっとレオナードさんに質問をねルナにいくつかしてくださいってちょっと指示を送りたいと思います。はい、じゃあレオナードさん質問を送ってください。聞こえてたら髪をかき分けてください。かっけー。かっけー。俺がかき分けたらハゲちまうぜ。What are your hobbies?家族は何？趣味聞いてんのかな。 Like you in free time. 普段何してる？
あ、いいよいいよ、ルナそのまま行こう。Paint, sports. ああ、これ。Sleep. なんで寝てんだよ。あいつなんで寝てんだよ。今の時間寝てんだよ。Sleep and eat. デブの生活ですね、これ。食っちゃねってやつ。May I use the bathroom? Bathroom. And toilet. あ、トイレ。Go straight. Turn left.案内して案内。案内してやれや。何よ、ターンレフト。Yes. ちょっとこの時間困ってますね、結構ね。ミユに連絡したりとか。あ、ルナだ。早く来てねって来ました。待ってるね。あ、圧がすごいですね。さあ、ここから気まずい2人の会話が始まる。Are you nervous? No face. Are you nervous? No face. Nervous. のっぺらぼうになった。緊張? Are you 緊張? No 緊張。No 緊張。She told me you're very bright. She told me you are very friendly.友達なのって聞いてんだよ。友達。いやいや沈黙。めっちゃ気まずいやん今。Ask many questions. ああ。質問？いや、questions questions。ここずっとばかりに逆襲だ。Every day, サラリーマン、スポーツ、This is now. Every day, サラリーマン、スポーツ、This is now.レオナードさん、僕は無職ですって言ってください。僕は無職です。Yes, okay. なるほど。 Because I'm 無職。So because I'm just like, you know, a YouTuber and like just doing like a lot of videos, 1 million subs, you know, it's in Germany. So I don't really have to work, right? You don't understand, right? I mean, I think you understand because you're basically doing the same thing, but I think that's why we have to the Mushoku. Yes. Oh yes, I would love water. 気を使いましたね、ルナ。気を使った。水をあげましたね。これ、ラムネ。 Oh, thank you. That's awesome. なぜラムネをチョイスしたの？ウォーターって言ったのにラムネを。 One, two, go! What are we doing now? Okay. Happy. Happy. Awesome. Thank you.Thank you. はい、まあね、こんな感じでちょっと今仲良くなってきたんですけど、うん、まあね、僕たちはね、こんな仲良くね、うん、あとね、レオナードさんがね、してるのをね、見たいわけじゃないんですよ。マジでそう。こっから僕たちは平和で終わらせないようにワンマン剤の YouTuber 魂を見せたいと思います。楽しみにしててください。はい、じゃあまず一つ目はレオナードさんにめっちゃ笑顔で悪口言ってもらいます。レオナルドさん、笑顔で悪口をめちゃくちゃ言ってください。 Very bad dress. What's this fashion? It's like 1990, like very old. I'm nice about money. Are you a man? It's like very man. Boy clothes. Bad taste in fashion. Yay! Yeah. ありがとうございます。はい、じゃあね、まあさりげなくね、ゾウみたいなうんこ出るなみたいなことを、え、めっちゃ悪口ちょっと言ってもらおうかなっていう。レオナードさんにそれ言わせんの？うん。悲しいよ私は。はい、すいません、レオナードさん、ゾウみたいなうんこ出るなって言ってもらってもいいですか？うん。あ、ちゃんと髪もかき上げてくれた。髪をかき上げてくれた。ルナ、I have to tell you something. Probably shit is big as an elephant. Yes.Yes, yes, yes. Yeah. 通じ合った。イエーイじゃないよ。ゾウみたいなうんこ出るで通じ合ったね。はい、じゃあね、続いてちょっとこれは人間不信にさせたいんで、うん、レオナルドさんに指示したいと思います。はい。あの、さりげなく財布を盗んでトイレに行こうとしてください。
So Luna, this thing, I have to tell you something. I have a surprise for you. But first, this is like a... I have it like this. Yeah, yes. This is, it's, then your bad hair doesn't look so bad. Oh. It looks good with the head. Put it on again. Put it on, like, it's fashion advice. 今レオナードさんの右手にはルナの財布がありますか。And, no, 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 no. Back, back. お財布。It's a smart joke. American joke. America. You're all American.はい、ということでね、うん、まあ散々ね地獄を見せたと思うんですけど、うん、まあ、ラストにねちょっとやっぱレオナルドさんねお客さんだから、うん、ちょっともうちょっともてなしてあげたいと思いまして、確かにやっぱルナをね椅子にさせて奴隷感を出したい。なんでだよマジで意味が分かる。これ僕のこだわりなんですけど、はい、ちょっとやらせたいなって思って一回指示したいと思います。レオナルドさんがやってくれるか分かんないからね。はい、レオナルドさんちょっと早口で椅子にさせてって言ってください。そしてもしルナが OK って言ったらちょっと四つん這いにさせてすぐ椅子にして座っちゃってください。ああ。お、OK 出ました。So Luna, can you just be my chair, OK? Yes. OK. Oh. OK になっちゃったよ。OK になっちゃったよ。OK しかないからね。Put your hands, your hands, your hands.インスタのフォロワー30万人の女が今俺の友達の椅子になります。え、待って待って、え、ストップ、何これ。あ、you chair like this is very low, right? So chair new chair height なんで OK なんだよ、ルナも。いや、いつも OK なんだ。何だこれ、何やすI can sit. よし、じゃあ行きますか。ままそろそろ行きますか。行きましょう。はい、行きましょう。椅子こっちにあるやん。椅子。Oh, no, no, no. 椅子、椅子こっち。Like, very low. Okay, Luna, I just sit down, right? はい。Remember? The muscles? The muscles? やーい、oh. え、椅子になってんの。え、なんで俺の友達の椅子になってんの。お前から遅いんじゃん。はい、ということで。ドッキリ大成功でございます。イエーイ。いやー、ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。いやー、いっぱい日本語喋るからね。え、どういうこと。一回座ろうか。じゃあ一回じゃ座りましょう。わかったね。一回カメラをね。てか、お前友達の椅子なるよ。いやー、なるよ。逆にね。はい、ということでですね、はい、まあ、改めて企画を説明すると、まあ、今回の企画は、はい、偏差値10のルナに外国人と2人きりにしてみたらどういう反応をするのかというモニタリングをしてました。イエーイ。本当にないマジで。リス君にさ、マジで久々に会う大事な友達だからちゃんとしてねって言われたのね、来てたら。うん、そうだね。だから仲良くさしないといけないと思ってさ、ちゃんと椅子になった。え、椅子になると思ってなかったの。え、ちなみにルナほとんど聞こえてた英語。うん、その笑顔でレオナルドさんに悪口を言ってくださいって言ったの。だからずっと笑顔で喋ってる時ずっと悪口言われたの、レオナルド。そうなの。すいません。めっちゃなんかさ、外国人さんってさこんな笑顔で喋ってくれるんだと思ってさ、うん、すごい見習おうと思ったらそんな悪口しかもルナ悪口言われた後ハイタッチしてたの気づいて。何時ゾウみたいなうんこだねって言われてイエスパチン。はい、ということでね、大成功ということで、まあルナもねもうちょっとこれを機に英語をねマスターしてもらいたいなと思いました。いや、英語はねまだ日本語大丈夫だから英語で、日本語もやばいよ。いや、日本語はまだ通じるから。あ、そうね。はい、ということでね、この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしております。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。ありがとうございます。ありがとうございました。バイバイ。無職じゃないですからね。